使えんけん。やりにくい。最初キャブがつけるって言ってけん、調子悪いけんやめてきってひよってんねこれ。何さ一歩回るとこやけん閉めとうかなしたら。もうこうも後輩でなんか知り合いになんか全国展開。なんやその動画は。早い。こんなの小学生っていう気がするけど。落ちたね今ネットね。チキショー。高いね。ちゅうかなんかひっついとうね。なんかひっついとうもん。ねやっぱ。取ったつもりが取ってないとか。許しにくいです。それをしかも全く違う多少で。1個あった。1個止まっとった。決まりが。そういうことだろうと思う。ね。で、これを今度取るの。GX かなんかねって言ってたね。あ、GX のヘッドかこれ。あ、これ使うとですか？GX ヘッド。いや使う。